エブのチャンネル登録よろしく。おはようございます。ノーニーです。クワさんです。いや今日どういうことか、なんで2人なんですか、ね、お二人さん、はい、6月といえばなんだ、はい、2人の誕生日月ですね。おお、はい、確かにね、はい、で先月5月僕の誕生日だったんですけどね、うん、はい、サプライズしてくれたじゃないですか。ああ、ありましたね、はい、ちょうどいいんで僕今日お礼に、はい、ハッピーアニバーサリーのサプライズを二人にしちゃいたいと思いますので、期待します。マジでめっちゃ噛んでるけど、サプライズ、サプライズしてくれる、うん、だからね、はい、同じようにあのビジョンでね、二、うん、人の名前出そうかなと。おお、サプライズでヨウさんがやってくれるってこと。そう、お今僕はここでそれを宣言します。声高らかに、声高らかにサプライズを宣言しようと思います。いや、もう言っちゃってんだよね。なのでね、これからあのハッピーアニバーサリーの受付も一緒についてきてもらおうかなと思って、はい、ああ、いや全然いいですよ、はい、まあ、全然サプライズのためなの。そうそう、あのね、はい、見てる人たちもさ、あのアニバーサリーなんだと、うん、あ、ここでこういう風にやればビジョンに名前が出るんだと、はい、はい、まあ、そういうのもね、紹介できると思うんで、いいですね、はい、ちょっと楽しみになってきたね。そうですね、うん、で、こっから、こっからすいません、エンディング撮らさせてください。エンディング、あのもうね、ビジョンに名前乗るっていうのはみんな知ってるじゃん。はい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 、うん、だもうあの結果は分かってるんで、はい、もうここからエンディング撮ります。はい、はい、はい、あの、ありがとうございました。放送席、放送席、ヒーロー、ということでね、あのビジョンに名前出ましたけどどうでしたか。いや、びっくりしたね、ビビっちゃったもん、泣いちゃった。ということでね、ハッピーアニバーサリー、皆さんも何でもいいんで、何の記念でもいいんで、受付でお名前出せますんで、そうだね、やってみてくださいね。はい、以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。特にあのプレゼントとかもないんで、まあ以上でした。ありがとうございました、はい、サプライズがプレゼントということで、はい、はい、以上です。あ、びっくりしたね、はい、そうですね、サプライズって何、サプライズって何だろう。さて、はい、これからね、はい、ハッピーアニバーサリーのための受付しに行くんで、はい、北かな、うん、うん、西と北の間ぐらいにあるのかな、はい、で自分たちで誕生日おめでとうって自分たちで書いてください。あ、なるほどね、うん、わかりました、行きましょう。はい、行きましょう、はい、ありました、ありました、 あそこです。 あちらですね、はい、なるほど、行きましょう、はい、こっちで行きますか、じゃあ、どうぞ。なるほどね、緊張してきた、サプライズ緊張してきた、めちゃめちゃ緊張、だって自分で自分の誕生日おめでとうって書くんだもん。そうでしょ、喜べるかな、緊張してきちゃった、驚くね、驚くわこれ、ちょっと楽しみだな本番が。はい、ここがワカセビジョンに出るところなので、枠に収まるようにお願いします。枠に収まるように、はい、文字数お願いします、はい、で記号がびっくりマーク、ハテナマーク、星マークだけになってます。びっくりマーク、星マーク、ハテナ、ハテナ。めっちゃ緊張。名前が8文字まで、はい、でメッセージが20文字まで出れ、非常に出ますので、はい、で記号がびっくりマーク、ハテナマーク、星マークになっております。でこの好きな選手はいいんですね、名前、年齢、座席番号、こちらアンケートのようなものなのでご記入お願いします。わかりました、
まあ、珍しいパターンですけど。珍しいパターンですね。それだけ混み合ってるということですね。これいいね、はい、人気。惜しい、いいんじゃないかな。 OK、 はい、はい、バッチリですね。はい、はい、はい、失礼します。はい、すいません、6回表終了が出てますので。6回の表、そうです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。いやー、やったね、とったね。やりましたね。すいません、使い方間違えてるからね。さあ、頭に巻くから。ああ頭に巻いてればビジョンに映るから。分かってる、うん、頭に巻いたらビジョンに映る。早く頭に巻くのね。そう、早く。あの、サプライズとかもういいからさ、お腹空いたから戻ろう。え、戻る。うん、戻る。じゃあ戻るか。うん、行くか。行きましょう。よし、よし、今やっちゃう。今始まった。アニバーサリー、本日場内にあるアニバーサリーカウンターにお越しいただいた名前が非常に表示されています。ご参加いただいた皆様、ご視聴いただきたいと思います。放送席、放送席、ヒーローインタビューです。今日のヒーローはりょうさんです。ありがとうございます。では最後にファンの皆様へ一言お願いいたします。はい、そうですね、ファイターズのファンになって試合に行くとこんなに楽しいことがあるんだよっていう、そんな動画、これからもどんどん出していきたいと思いますので、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。今日のヒーロー、りょうさんでした。ありがとうございます。